こんにちは。楽しく勉強ワンポイント私塾のテツです。今日はシリーズでお届けするフランス革命とナポレオンの第8回、革命第2段階、過激に反応していく新フランス政府をお送りします。第2段階はわずか1年間ですが、この期間でついにフランス革命戦争が始まります。革命を恐れる諸外国との争いは、フランス革命の行方にも大きな影響を与えます。一緒に楽しみながら勉強していきましょう。お付き合いください。フランス革命とナポレオン第8回、第2段階として過激に反応していく新フランス政府をお送りします。今日のポイントですけれども、急進化していく革命第2段階とフランス革命戦争のスタートということでお送りします。内容としては、まず1番、ラファイエットの失脚と急進化していく革命政府。2番、諸外国の脅威とフランス革命戦争のスタート。3番、バルミンの戦いとフランス共和制の開始。そして4番として本日のまとめになっております。はい、1番、ラファイエットの失脚と急進化する革命政府を見ていきます。まず年表ですけれども、こちらが革命第1段階、革命第2段階の年表ですね。ちょっと細かいですが、今革命第2段階の説明ということになっております。前回もこの革命第2段階の説明はしましたけれども、ちょっと復習がてらお話しすると、革命第1段階の一つの区切りとして、立憲君主制、憲法が成立して王政を脱却して憲法に基づく立憲君主制になりました。で、革命第2段階、かなりいろんなことが起こりですね、ついに王家がトゥイルリー宮襲撃という異常事態を受けてですね、王権が停止して、その後何が起こったかといえば、王政の廃止が決議されたと。そして共和国宣言まで出されたというのが革命第2段階だったということは前回お話した通りです。そして、重要なのはこの出来事もそうですが、それがこの1年間、たった1年でこれだけのことが起こりましたよという年でした。ではじゃあその年に、今国内の話が多かったんですが、国外も含めて、大きな動きがあったので、そのあたりを見ていきたいというふうに思います。革命第2段階は、革命が顕著に過激化していった年と言えるというふうに書いておきました。まあ、これは前回の話の重複になるかもしれませんけれども、革命第2段階、共和国までなったんですが、まだまだ過激化していくプロセスにあったということですね。はい。当初のフイヤン派を代表するラファイエットは、急進化する政府から睨まれ、最終的には亡命せざるを得なくなった。1792年8月ということで書いておきました。ラファイエット将軍とも言われますが、この人ですね。この人はアメリカ独立戦争でも非常に、英雄視された、そういった、人物です。で、まあ、どちらかというと裕福層に入りますので、なかなか、改革が、革命が思うほどの、成果を上げるというところまで行き着かなかったと言っていいかもしれません。そういう意味では、どんどん過激化する中で、このラファイエットがむしろ敵視されていくということですね。ラファイエットはむしろ、王政は残すべきだという考えの人でしたので、そうすると革命にとってはもう敵に近いものになってきてしまったということで、結果的に亡命までしてしまうという状況ですね。まあ、これが当時の状況を表しているかなというふうには思うので、そういう意味でちょっと取り上げてみました。前までかなりの有力者だったラファイエットですら、亡命せざるを得ない状況になってきたというのが、この状況、この第2段階の一つの状況というふうで見ていただければと思います。はい。革命政府はフイヤン派、ジロンド派、そしてジャコバン派、過去モンターニュ派という形でどんどん過激化の方向へ向かっていたというふうに書いておきました。このあたりの説明も前回したところではありますが、こちらですね、フイヤン派、今言ったラファイエットなんかこの辺りに入るんですが、この上流層がやった改革が、まあ、憲法の成立でしたと。
そしてジロンド派はピルニッツ宣言を受けて、もう宣戦布告までしていったと。そしてその次のジャコバン派、まあ、これが下流層と、まあ、言い方は非常にざっくりしてますが、そういった、メンバーがを中心としたジャコバン派は、ついに王家、8月10日事件、王家を、王政を停止するというところまで進んだのがこのジャコバン派に行った流れですよということですね。これは本当に単純にしか書いてないので、実際はもっと複雑なんですが、フランス革命を見るという意味で、フランス革命を勉強するという意味では、この流れを頭に入れておくと、ちょっと分かってくると思います。フランス政府といってもですね、中身はどんどん変わってましたよと。新政府という、一言だけではなかなか見切れないので、こういうふうに分かれていったんだなと、移動して変遷していったんだなということを、しっかり理解して、見ていくと、理解が進んでいくと思います。過激化への方向は諸外国の干渉がそれを引き起こしたとも言えるというふうに書いておきました。次のスライドでお話しますけれども、こういった過激化をしていった理由の一つがですね、フランス国内だけではなくて、それが諸外国の干渉があったことが、彼らを余計に浮き足立たせるのと、焦らせた、まあ、もしくは敵対心をどんどん煽ってしまったというところもあるので、この過激化への方向っていうのは、実は諸外国の干渉も非常に重要なファクターとしてあるよということを、知っておくことが重要かと思います。2番。諸外国の圧力とフランス革命戦争のスタートということで、実際の、じゃあ諸外国の圧力はどういうものだったか、それに対してフランスの新政府がどのように対処していったかを見ていきます。ピルニッツ宣言に大きく反発した革命政府は、ジロンド派が中心となり、ついにオーストリアに宣戦布告する。これによりフランス革命政府が始まるというふうに書いておきました。このピルニッツ宣言、これが一つの大きな起点となります。これは、ちょっと古くなりますが、第一段階の最後の方で、オーストリアの皇帝と、プロイセンの皇帝が共同して出した宣言で、このままではフランス革命はちょっとやばいぞと、それに対して、諸外国はちょっと連携しましょうという話でした。で、これに対しては、この時点ではですね、あくまで本当に宣言的なもので、警告的なものだったというふうに言われています。で、しかし、新フランス政府はですね、本当に素人の集団でしたので、初めて出された諸外国からの圧力に対して非常に動揺し、そしてまた一つ言えるのは大きく反発したということですね。それによって、ジロンド派が、中心となったと。その前のフイヤン派はちょっともう弱いから、好戦的であったジロンド派を、がもう台頭してくる、素地になってしまったと。まあ、そういう意味では、フランス革命を抑えようとしたピルニッツ宣言は、そういう形で作用していったということが重要なところになります。当時の、ヨーロッパの状況ですけれども、このフランス、今このまさにこのパリですね、パリで起こっている、まあ、パリだけではないですが、フランス革命ということでどんどん起こっている中、諸外国、ほぼ全部王国ですけれども、非常に、気にしながら、注視しながら見ているという状態。そこに大きく関係するのは、このプロイセンとオーストリアだということですね。この2カ国が、共同したのが、ピルニッツ宣言です。で、一方で、このマリア・テレジアというお母さんのもとで、子供たちというのが、このオーストリアの皇帝のレオポルト2世であり、また、フランスのブルボン家に嫁いだマリー・アントワネットだったということですね。このあたりの、血縁関係も非常に重要ではありますので、このような世界情勢でしたよということの中、ここのオーストリア、今ではオーストリアというとそこまで存在がないかもしれないんですが、当時は本当にハプスブルグの血を引く大きな大帝国でした。このオーストリアからフランスへついに攻め込むという状況になりつつあるということですね。まあ、それに対してフランスの新政府は宣戦布告まで行ったというのが、この段階の時の、フランスの状況です。フランス新政府軍は統率が取れず全く勝てなかったが、いよいよパリまで迫ったバルミンの戦いにより、フランス新政府軍が初勝利を得るというふうに書いておきました。先ほど言った通り、ピルニッツ宣言自体はですね、ある意味宣言だけだったんですが、まあ、さすがにフランス革命がそこまで進んできて、王政を倒すところまでどんどん来た中で、
オーストリアとしては、ベルリン宣言もあることもあってですけども、いよいよ介入をし始めます。実際入ってきました。フランスの国土に入ってきたんですが、ピルニッツというとこの辺りのはずだったと思いますけれども、そこの辺りまで進軍してきました。で、一方でフランスの政府というのは、前からお話ししているように、もう素人の集団ですし、なかなか統率が取れていない状態です。ですので、当然勝てるわけがなかったんですが、ここで大きく、戦争のあれが変わったのはこのバルミンの戦いですね。バルミンの戦いでフランス新政府軍が勝ったということですね。これは大きな起点になります。フランス新政府にとっても、また国民にとっても、自信にもなり、非常に大きな起点となったのがこのバルミンの戦いです。歴史の教科書でもよく出てきますし、非常に重要な、戦いですので、ぜひ名前も覚えておいていただければなと思います。バルミンの戦いによる勝利は、フランス革命の大きな転機となる。なお、この時の歌が、ラ・マルセイエーズであり、現在のフランス国歌であるというふうに書いておきました。先ほど話した通り、バルミンの戦いというのは、諸外国に対しては全くうまくやれてなかったフランス軍がですね、目の前に、パリの目の前まで来た時に、ついに勝利を得たと。実際にはですね、勝利というほどのものではなかったのですが、オーストリア軍が引いたということは事実ですので、それを勝利というふうに理解して、フランス軍は強いんだということを、新政府、国民による、新政府は強いんだということの自信を深めたということです。精神論だけではないんですけれども、このあたりからですね、フランスは確かに負けだったばっかりなのが、大きく変わってきます。もちろんナポレオンはものすごい強かったんですけども、その前からですね、フランスの強さがここからちょっと出てくるので、このバルミンの戦いというのはやはり大きな転機だったと言っていいと思います。で、豆知識でもありますし、知っておく、歴史として知っておきたいところが、このラ・マルセイエーズですね。この時の、歌にできたのが、このラ・マルセイエーズでして、これがフランスの国歌になります。歌詞をちょっと見ていきたいと思います。歌詞こちらで、音楽は今あるようですけれども、メロディ自体は、聞いたことあると思います。で、ただ歌詞をじっくり見たことはないと思いますので、ちょっと歌詞を見ていこうというふうに思います。行こう、祖国の子らよ、栄光の日が来た。我らに向かって暴君の血まみれの旗が掲げられた。聞こえるか戦場の残忍な敵兵の咆哮を。奴らは汝らのもとに来て、汝らの子と妻の喉をかき切る。武器を取れ市民らよ、隊列を組め、進もう進もう。汚れたちが我らの畑の畝を満たすまでというふうになっています。この歌詞を見てどういうふうに思われるか、メロディも含めてですけれども、いろんな見方あるとは思いますけれども、歴史の背景を考えれば、この歌詞というのは理解できると思いますが、あまりに、そういう意味では、好戦的な国歌というのは国の歌ですね。国歌、国の歌として、あまりにも好戦的だなというのが私の印象です。やはり日の丸のですね、君が代ですね、日本の君が代の、落ち着いた感じ、年のせいかもしれませんけれども、やはりそういったその世界の平和を祈るような、君が代の考え方とはあまりにも対照的だなというのが本当によく見て取れると思いますので、ぜひこの歌詞というものを見ていただくのと、ラ・マルセイエーズというのはこの時期に生まれたということを、よく知っておくといいかなと思います。この時期というのはもう1792年、この頃といえばもう江戸幕府の末期です。末期に近いと言っていいでしょう。それぐらいの時に初めて、できたのがこの国歌ということですね。君が代もメロディーはちょっと後に付けられたにしてもですね、君が代の言葉自体は万葉集から取ってると言われてますので、そのあたりでも日本との歴史の違いを大きく知ることができるかなというふうに思います。バルミンの戦いの直後に新政府は王政の廃止を宣言し、共和国宣言を行った9月21日ということで書いておきました。王政の廃止の件は前回もお話したところではありますが、今お話したのはここですね。このバルミンの戦いの後に自信をつけた状態で、王政の廃止が決議されたということは、ぜひ知っておくことかなというふうに思います。そういった、時間の流れもしっかり見ていくといいかなと思います。これにより革命第2段階の一つの区切りを迎えました。こういう、そういう意味では王政も完全に廃止され、
王も、完全な実権を失いというところまで来て、革命戦争と言われるものが始まりましたが、フランスとしては勝ち始めたという状況にあってですね、いい感じといえばいい感じで進んでいる中、これでもまだ、虐殺は止まりません。国内の、国民同士の争いというのがまだ続いてしまうのがこのフランス革命の実態ですので、そういう意味ではまだ第二段階です。全部で4段階あるうちの第二段階、この次の段階がまたすごい虐殺になるんですけれども、流れとしては、このように一歩ずつ進むんですが、なかなか、収束がしないというのが、この第二段階の状況かなというふうに思います。それでは本日のまとめに入ります。1番、ピルニッツ宣言はついにフランス新政府によるオーストリアの宣戦布告を引き起こし、フランス革命戦争が始まった。ついに、フランス革命戦争ということで、諸外国との争いまでもが始まってしまったのが、このフランス革命の大きな要素の一つです。2番、革命政府はラファイエットの失脚を象徴に、フイアン派からジロンド派、そしてその後ジャコマン派、過去モンターニュ派とどんどん過激な派閥が主導権を握っていったということですね。革命の新政府の中身が変わっていったということをしっかり知っておきたいというところです。こちらですね、フランス新政府といっても、中はこういった上流層から次に中流層、そして下流層へ、政権がどんどん移動していき、まあ、それにつれどんどん過激化していったというのが、まあ、ざっくりとした、非常にざっくりとした説明ですが、そういうふうになっております。はい、3番、そんな中でついに王権の停止を確定し共和制となり、王政は完全に倒れることとなったということですね。この第2段階、大きな区切りというのはこの王権の停止、そして共和制と、正式に共和制となったと、王というものはもういないもの当然ということになったのがこの第二段階ですよということですね。はい、4番、バルミンの戦いの勝利はフランスの新政府に大きな勢いを与えたということですね。この後のフランス革命の流れを見てもですね、このバルミンの戦いというのは非常に大きな、転換点になったというふうに言っていいと思います。そういう意味ではこのバルミンの戦い、その時に生まれたこのラ・マルセイエーズですね、それほどの歴史的な大きな意味を持っていたというふうです、というふうに理解していただければと思います。それでは本日はここまでです。いかがだったでしょうか。次回はシリーズフランス革命とナポレオンの第9弾、最も残忍な時期と言っていい第3段階を見ていきます。権力を失った王をわざわざ処刑するのがこの時期です。番組を見ていいと思った方はぜひチャンネル登録をお願いします。学ぶことは楽しいです。このチャンネルは楽しみながら勉強する手助けになれればと思って配信しております。ぜひ次回もお付き合いください。ワンポイント私塾の哲でした。